ポケモモは、スツ,ツジカスの貴族の常緑小帝木。果実を食用とするが、栽培されることは稀で、野生のものを採取するのが一般的である。自然での生育地は、ユーラシアの北部や、北アメリカの州北林で、温帯から北極圏に近い地域まで分布する。樹高は10から40センチメートル程度で、直立した幹はぎっしりと密集している。 森林に生育するため、日陰で湿度が高く、また土壌が酸性の場所を好む。多くのツ,ツジ科の植物と同様、栄養分の少ない土地でも耐えられるが、アルカリ性の土壌では生育できない。耐寒性に優れ、低摂氏40度以下でも耐えることができる一方、夏が暑い場所では生育しにくい。花大雪山2006年7月寒冷地に、 生育する紅葉樹ではあるが、冬でも葉を落とさない。地中の根茎を伸ばすことで株が拡大する。初夏に長さ約6ミリメートルの釣り金型の白い花をつけ、果実は直径7ミリメートルほどで秋に赤く熟す。コケモモとクランベリーはよく混同されるが、花が白く、果敢が部分的におしべと中等を囲っている点で異なる。また、果実も球状で、 クランベリーほどような仕方にはならない。コケモモと同じように果樹として利用される巣の貴族の植物としては他にブルーベリー、ビルベリー、ハックルベリーなどがある。コケモモは英語ではリンゴンベリー、フィンランドではプオルッカと呼ばれている。コケモモは以下の2種が知られている。野生のコケモモは北欧で一般的に見られ、特にスカンディナビア諸国では こういう地から収穫することが許可されている。果実は非常に酸味が強いため、通常は砂糖などで甘みを加えて調理し、ジャムやコンポート、ジュース、シロップなどとして食用にする。コケモモのコンポートは肉料理の添え物とすることがある。コケモモは有機酸、ビタミン C、ベータカロテン、ビタミン B 類のほかカリウム、カルシウム、マグネシウム、リンを含む。 歯には、尿路感染症に効くアルブチン、メチルアルブチンなどの化学物質を含み、日本や北、アメリカにおいては、上ウ漆ウの代用として、薬草として利用される。マイストーム。ありがとうございます。